確率 9% の闇を暴きたいと思います。初心者以外で聞こうか迷っている人は超極猫祭まで猫缶を貯めておくのをおすすめします。この後8連しましたが、1体も超撃出ませんでした。皆さんもこうならないようにしましょう。グッバイチャー。